ちらの窓が泥棒が侵入したであろう窓なんですね。こちらの方わかりますかね。網戸が外れてますね。これを思いっきり上から押し曲げて、中のドアですね、中のドアってドアじゃなくて窓が鍵がかかってなかったんですよね。わかりますか。ここにデントがありますね。何かやった。で、鍵がかかってるかどうかをチェックしたかどうかわからないんですが、多分見えると思うんですよね。鍵がアンロックだったと。そんなに暗くなかったんです、犯行時刻が。というわけで、これを上から押し曲げて窓を開けて、中のこれはプランテーションシャッターって言うんですが、それは鍵がないので、ここから侵入しました。では最初、窓の鍵がかかってなかったのはこの窓だけだったんですが、どうしてここに窓が鍵がかかってなかったのが分かったかというとですね、証拠があります。これがさっきのところとは反対側になるんですね。サイドなんですが、ここの木のドアというのは鍵がないんですね。おそらくこっちから入ったんじゃないかなと思うんですよ。そしてその隣にあるのがガレージアクセスドアで、ここは鍵はかかっております。で、ゴミ箱をここに置いていて、最初のこの窓からチェックしていったであろうという様子がわかります。わかりますか。ここ切られてますね。これは上に開けるドアなんで、外から開けるのは結構難しいんで、多分トライしてダメだとすぐ諦めたと思われます。そしてこちらが同じく上に開くタイプのドアなんですが、やはりここですね、切られてますね。ここを切ってるのは、ここにドライバーかなんかを入れて開けようと、開くかどうかを調べたんだと思います。こちらの窓の鍵はですね、このちょうど真ん中辺のところにあるので、外からは確認できないです。それにこの上に開くタイプの窓はちょっとね、外から開けるのはやっぱり難しいですね。この網戸を取ったとしてもです。そうしてこちらの方にあるのが一番大きなウィンドウドアなんですが、ここは鍵ももちろん閉まっております。で、こちらはトライしたような形跡はないです。こちらも上に開くタイプですが、ここの網戸は最初からトライしてませんね。一つ同じく窓があるんですけれど、こちらの方も無事ですね、全くトライしてませんね。ただしこちらは横にスライドするドアなんですね。そしてこちらはやっぱり切られておりますね。ほら、こういうところを切って、多分ドライバーかなんかを入れて開くかどうか試しながらやったんだと思われます。そしてこちらですね、こちらに至ってはこちらは上下に開く窓なんですが、2箇所切られてますね。はい。そしてよく見ると、明らかにここドライバーかなんかを刺した跡があります。こういうふうに向こうの方から頑張ってやったようですね。そしてこちらはバスルームなんですが、ここは高いからどっちみち無理ですね。というわけで一周してきました。ちょっとよかったな。こっちはここのドアは何もやってませんね。そして一周回って、結局この窓はビンゴってやつですね。大当たり、もう信じられないです。どうしてここの窓を開けたまんまっていうか、ここの部屋自体入ってないので、ずっと鍵かけてない状態でしたので、鍵をかけてないどころか、ちょっとこのサッシがちょっとかなり汚れていたところを見ると、ずいぶん前からちょこっと開いてたんだと思います。意外とこういうことが多いんじゃないでしょうかね、この犯人の手口から言いますとですね。だから多分ここは切られてませんよね。それで最初からこの上を外して折り曲げてそこから入るわけですから、ここ窓が開いていたっていうのがすぐに分かってしまったようです。で、犯行時刻はですね、6時10分、まだ明るいです。全然カリフォルニアの6時10分と。なぜその時間が分かったかというとですね、まあ、近所の人のほとんどの家、防犯カメラついてるんですよ。で、斜め前のお家の方の防犯カメラ
からうちの方がちょこっと見られるので、その時の犯人が逃げていく様子が映ってまして、その時刻が6時11分ということで、そういうことになります。そしてですね、このお隣の家なんですけどね、この家が去年の9月から空き家なんですよね。もう早く人入ってくれないと困るんですけど、前のこの家はレントハウスなんですけれど、前のテナントの人はちょっとうるさくていつも文句言ってたんですけど、いればいたで問題、いなきゃいないで問題、もう早くどうにかしてほしいです。あれはうちの猫です。犬だったらあの番犬とか使えるんですけどね、この子は役に立ちませんね。きっと犯人の顔を見てたはずですけどね。何やってたんですかあなた、ねえ、何やってたの。困りました。こちらが我が家の玄関になります。事件当日、長女が友達と6時まで家で過ごして、それから外出、夜10時頃に帰宅して、こちらの玄関の鍵がアンロックされていることにまず最初に気がつきました。アメリカの家はガレージから直通なので、この玄関はほとんど使わないんですよね。だから必ず鍵がかかっているわけです。そして反対側のこちら窓があるんですが、事件当日はこの、 あの本棚はありませんでした。こちらのプランテーションシャッターっていうんですが、こちらが開いていてこれぐらい、そして窓が半分ぐらい開いていたわけです。この時点で私に電話をしてきて、窓開いていたっけということで事件が発覚するわけですね。その後 iPhone の FaceTime でやり取りしながら、1階は何も物色されていないということで2階に上がってもらいました。階段を上がると右の奥がマスターベッドルームで、手前に部屋が3つあるんですが、マスターベッドルームのこちらはクローゼットにあたりますね。ここに金庫があったわけですが、金庫が消えていたわけです。この時点ですぐに警察に電話をするように言いました。そして私たちはあのパームデザートといって、だいたい2時間弱のところにいたんですが、とりあえず夫と私だけですぐに家に帰ることにしました。そして娘の方なんですが、911のオペレーターにつながり状況を説明しました。まず最初に言われたことは、今すぐ家から出て自分の車でちょっと離れたところで待機してくださいということでした。そして同時に警察官が2人やってきました。そしてそちらのポリスマンが家の中をくまなく検証して大丈夫だということで中に入ったということです。